その日、彼は注目を一身に集めていた。彼にサインを求めるのは世界各国から集まった歯科技工士たち。驚くのはこの人気ぶり。そう、彼は世界の歯科技工士会で名前が知られた技術者なのだ。This is very my dream is come true. What do you think about this Hayashi? It's the best. The best. It was the best. One, two, three. 林直樹、41歳、職業歯科技工士。そもそもこの職業を知ったのは自分がなろうって決めてからですから、それまでは考えたこともなかった。歯も別に特段丁寧にケアしてたわけでもないんで。卓越した技術と類まれなるセンス、林の仕上げた人工歯はまるで芸術作品のよう。一体いかにしてその技術を手に入れることができたのか。その才能は歯科技工士としての技術のみならず、パフォーマンスにも遺憾なく発揮される。 Thank you. Thank you. Hi everyone. My name is Naoki Hayashi. Nice to meet you all. 林が自ら制作したプレゼンテーション映像、そのエンターテインメント性とクオリティの高さはご覧の通り。林のプレゼンテーションは盛大な拍手とスタンディングオベーションで迎えられた。自分が手掛けた部位の歯が、あそこ作ったねって分かっちゃったらもう負けなんですね。それが自分の挑戦であって、もう最低限の答えでもありますよね。 He listens to everything I say. And my, when my husband and I come in to talk to him, he listens to every word. Feel less sick because of my teeth. I don't know if it has a correlation. I'm sure it does. But I'm very happy with it. And I've been a dentist for 21 years. 22 years.So I feel a second life. 日本人としても誇りだと思うし。決して表舞台に立つことのなかった歯科技工士という職業、その常識を林はいとも簡単に塗り替えた。アメリカの地で日本人歯科技工士として、その高い技術と普段の努力で新たなる技工士像を築き上げた林。世界を駆け巡る林直樹の挑戦、その知られざる世界に密着する。アメリカ・カリフォルニア州アーバイン。ロサンゼルスにほど近いこの都市は、高等教育機関が充実していることと低い犯罪発生率で知られている。林はここで特進会グループアルティメイトスタイルズデンタルラボラトリーを率いている。まるで洒落たホテルのようなセンスあふれる雰囲気のエントランスが患者たちを迎える。林のデザインセンスが隅々にまで反映されたラボラトリー。白を基調にし、明るくてクリーン。林を含め6人の技工士たちがこのスタイリッシュなラボで働く。患者の希望を考慮し、独自のセンスを生かした人工歯を作り出す作業をここで日夜行っているのだ。こちらはある患者の一般的な人工歯。色味や歯と歯茎の境目など
出来上がりに満足しなかった患者が林に依頼してきた。そして出来上がったのがこちら。林の作り出す歯は人工物とは思えない違和感のない仕上がり。自然で精密かつ丁寧な作品だ。ではどのようにして人工歯は作られているのか、その作業風景を覗いてみる。こういったまず歯型が歯医者さんの方から届きます。で、石膏を流して取り出すとこういう状態なわけですね。この患者さんで言えば上の歯ここ1本を失ってしまって、ここを製作すると。まず土台となる石膏の歯型から作った模型にろうを盛り上げていく。少しずつ丁寧に歯の形を作り上げていく。そして周囲にセメントを流し込む。それから高熱で焼く。するとろうが溶けて人工歯のベースとなる歯型が固まったセメントの中にできる。ここで登場するのが歯科技工用のセラミックブロック。歯型になっている空洞にセラミックブロックを投入してミニ溶鉱炉ともいえる機器で溶かすと、人工歯の原型となるのだ。そしてこれが患者の口の中に入るまでにはまだまだ数多くの工程が残っている。ここから林の腕が最大限に発揮される。アーティスティックなセンスと卓越した技術でより自然な歯に近づけるための作業を加えていく。このラインというのが歯医者さんが口の中で削ったジャンクションラインなわけです。で、ここにかぶせ物を作っていくんですけども、こうピタッとですね、ここの隙間が一部の隙間もないように作っているわけですね。で、それはこれで20倍大のマイクロスコープを使ってこれを除いて全部製作していきます。で、20倍大で見てもどこにも隙間が全くない状態です。で、ここに隙間があるとどういうことになるかというと、当然そこからまた細菌が入りますから、せっかく治した歯の中がまた虫歯になってしまうということになります。ですから見た目だけではなくて、そういったきちんとした機能の部分という部分も当然作ってます。林の仕事は次の重要な工程に入る。今こっちの歯を作ってるんですけども、これ途中で仮指摘をしたんですよ。指摘をしたんですね、トライン。まだ完成前なんですけど、そしたらこの辺の色ちょっと違いますよね。こっちの方がちょっとオレンジがきついですよね。で、今からここに少しもうちょっと淡いセラミックをレイヤリングしていきますね。何百という種類の色のセラミックパウダーから患者本人の歯に近い色を選び出し調合して盛り付けていく。自然な輝きに近づけるためだが、職人技とセンスが求められる工程だ。セラミックを担当するセラミストと言われる人間は、どのパウダーがどんな色をしていて焼くとどんな色になるのかっていうのをやっぱり全部把握していないとできない、すごくアーティスティックな仕事になりました。焼くと白い色になります。またセラミックパウダーは色が変化するばかりでなく、焼くと収縮するので盛り付ける分量にも計算が必要だ。これで焼きます、15分20分ぐらいかかりますね。パウダーの分量はもちろん、気温や湿度によっても焼く時間は微調整しなければならない。素人目には十分リアルな人工歯ができたように思えるのだが、まだこれで終わりじゃないです。いわゆるエナメル質という部分なんですね。そこをもう一回レイヤーして焼いて、それから形を整えていく作業になります。まだこれ歯の中の色の構造を作っていますね、より自然により美しく。
林がこだわるのは患者本人が持って生まれた歯を再現すること。今こう歯が割れてるところを作ってるんですね。ここの部分がこうこれピピって割れちゃってるんですよ、歯が。これちょっと線見えますよね。これを今描いてます。周囲はもとより本人も気づかないであろう小さな歯の割れ目や傷、色のグラデーションまで徹底的に作り出す。そしてその上にさらに何度も何度もセラミックを重ねては焼く作業を繰り返し、歯の自然な層の状態を作り上げるのだ。さあ最後向こう行って仕上げ研磨をいたします。砂で研磨してますね。これはフェルトです。これは表面をすごい硬くにする、磨いてるんですね。すごい細かい砂なんですけども、それとこのフェルトでピカピカに硬くできる、硬くに表面できます。表面がガサガサしているとやっぱり食べ物がつきます。で落ちにくい。一つの歯を仕上げるのに最短でも10日はかかるという。完成度の高さはご覧の通りだ。林は1972年東京で生まれた。活発で何事にも興味を示す知的好奇心が旺盛な少年だった。興味を持ったものは突き詰めてこだわる性格。林の歯科技工士としての才能はこの頃から芽生え始めていた。林がこの世界に足を踏み入れたのは実に単純な動機からだった。まあその受験に失敗をしまして、でどうしたものかなと、もう1年浪人させてほしいっていうこともなかなか切り出しにくいし、悩んでた時にちょうど私の姉の友人の付き合っていた方、当然直接お会いなんかしたことないんですが、歯科技工士をやっていて、なんか儲かるらしいよって聞いたんですね。もうただそれだけの理由で、おそんな仕事あるんだ。歯科技工士専門学校を卒業した林は大阪のとあるデンタルラボに就職する。8年間勤めている間に徐々に頭角を現し始めていた。だんだん論文がいろいろ人の目を引くようになって、名前もちらほら知っていただけるようになった。ところがやっぱりその日本というのはこの上下社会があって、やっぱり何々先生を返さないとこれが前に行けないとかいうのがあって、でその時、まあ、当時28歳の私が思ったのは、まあ、今となれば若いただの考えかもしれないですけど、アメリカに出てアメリカで成功したものは日本は無条件で受け入れるっていうような考えがちょっとあったんですよね。アメリカに行きたい、そんな思いを抱いていたある日、林は特進会グループの松村理事長と出会う。特進会グループは現在世界各地に活動拠点を展開する歯科医療グループ。歯科医でもある松村氏の医師と技工士の関係におけるビジョンに林は強い感銘を受けた。私が日本にいるときに、私が知ってる歯科医師っていうのはやっぱりその歯科技工士を下に見てる人が多かったんですね。で何かこのうまくいかない、その患者さんの症例がうまくいかない、でその原因は歯科医師側にあるって 100% 分かったエラーなんですけど、とてもそんなことは言えないんですよね。そんなこと言ったらなんだお前ってなっちゃう。まあそういうイメージが、もちろん全員じゃないですよ、ただそういうイメージが少なからず若い時の私に頭にありました。で松村理事長のお話を聞いていると、松村理事長はこれからの歯科界は歯科技工士がどれだけ大事かと、で歯科技工士が表に出てもっともっと前を引っ張っていかないと、もう歯科技工士なしではこの業界は何もできないんだから。そもそも彼らが作るものっていうのは世界に1個しかないんですから、
同じ患者さんでも右と左は違いますから、全てがもうハンドメイドで一つとして同じものないと。しかもその技術、同じ材料を使っても誰が作るかで全く違うわけですから、それがあまりにも世の中で分かってもらってない、あるいは評価されてない、ここに問題あると思うんです。あ、こういう歯科医師っているんだなってその時思ったんですね。制作者が分かるような業界にすると、で例えば林君にこの人を作ってもらいたいというふうに患者さんが直接来られたら、逆に林君の方がじゃあこの先生のところに行ってくださいという、そういう関係もあっていいと思うんです。今はもうドクターから仕事をもらうっていうのは圧倒的にこの業界は多すぎますから、逆の立場でやってもいい、少なくとも対等でなきゃいけないということですね。それであこの人だったらついてってみようと思って、特進会のそのアメリカのラボのプロジェクトに、参加させていただいた。当時特進会グループの技工士部門ワールドラボはアメリカ進出を計画していた。その立ち上げメンバーとなった林、一念発起してアメリカへ渡った林を待っていたのは、日本では経験することのなかった苦労の連続だった。得意先の目星なんかもまあ少しはついてるのかなって思っていったんですけど、もうゼロ、何もない状態、何もない。まずはやっぱりその歯科医院を、近所の歯科医院をこう営業で回るんですよね。仕事が何もないですから、作るも何もないわけですよね。でやっぱりもう全くもって片言の英語ですし、門前払いですよね。もうどこもこれはまずいなっていうことで、どうしようかなと思っていろいろサンプルを作った。起死回生をかけて作り出したのがこのサンプル、林渾身の作品だった。技術が言葉の壁を越えたじゃないですけど、あんまりこう説明できなくても物見れば、お前すごいなこれっていうところがまず入るんですよね。だからそれだったらちょっと仕事出してみようかっていうことで、だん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 そういうのを繰り返して仕事が増えていってますね。地道に努力を重ねるうちに林は徐々にその才能を評価されるようになった。さまざまな国の歯科関係の学会やシンポジウムに招かれるようになっていく。また積極的に独自のテクニックを披露する論文を発表。2013年には世界70カ国およそ8000名の歯科関係者の会員からなる審美歯科学会の学会誌に林の論文が取り上げられた。技工士になって21年、ただがむしゃらだった。ミラ・パンディット、彼女は林が渡米した直後から苦労を共にしてきた人物だ。彼女は現在ワールドラボ USA の副社長を務めている。林ら数名が一から築いたワールドラボ USA は特進会グループの歯科技工部門の生産拠点として、グループが展開する世界各地から歯科技工物の製作を請け負うまでに成長した。I met Naoki Hayashi professionally in year 2004, and the moment I saw him, I knew he was very talented. He is a perfectionist. Whenever he does something, he tries his best to challenge himself to reach the perfection level, and very different from all other technicians I have ever seen.すごく髪の毛も綺麗で、服も素敵な服を着て、すごく可愛いカバン持ってっていう女性、日本人でもすごくやっぱ見かけるけど、にって笑った時の歯がやっぱりあっあって思っちゃう人多い。でこれ世界の人たちに言わせるとやっぱりみんなそういうイメージ持ってるんですよね、日本人って。これも男性も女性だから、やっぱこれ国際的にももっと日本はもうね、歯っていうものに美意識を高めて、笑顔を素敵にしてほしいって、そんな風な願いですね。ワールドラボ USA から分社した特進会グループアルティメイトスタイルズデンタルラボラトリーでは、林を筆頭に6人の技術者たちが働いている。今年1月に新社屋に移転。ここには林が長年温めてきたさまざまな工夫とこだわりが詰まっている。ここが
がラボラトリーになります。ここに今5人のテクニシャンで、やってもらってますね。で、まあこの机をもう全部カスタムオーダーで、例えば収納すると全部きれいに全部収納されるようになってますね。で、使うときはこれがこう肘置きですね、はい、で、これがサクション、あのバキュームになってます。こう削ったときに全部ここに削ったものが入るというものがですね。で、エアーがここについてます。で、こう払えるという。で、こうフットペダル、これを回すフットペダルが下じゃなくてこう横につけてるんですね。ここで動く。これだと探す手間がいらないんですよね。足でこうどこ行ったどこ行ったならずこれでパンと何か物を取る、それからフットペダルを探す時間が2秒あった。それがもう毎日繰り返し繰り返しだとトータルするとどれだけの時間のロスになるかっていうと、まあそういうワークフローですよね。そういうのがやっぱりストレスなくパッとできるシステムにしてます。ここがまあシッピングとレシービングの部屋ですね。まあ全米あるいは海外から来た仕事をここで開いて、一つ一つのケースを作っていくと。このラボには林の卓越した技術を求めて全米およびアジア、ヨーロッパから患者の歯型が送られてくる。林ならではの芸術作品のような人工歯、人々は一生ものの笑顔を林に託しているのだ。この日、林のもとへ一人の患者が訪れることになっている。林の技術に惚れ込んで足しげく通う患者たちの一人だ。 Hi, Trevor. How are you? この日、また新しい歯を作ってもらおうとやってきた。 All right. Okay. リラックスした雰囲気の中、林のカウンセリングが始まる。日本をはじめここアメリカでも通常歯のかぶせ物や義歯など技巧物については患者は医師に任せっきり、医師から技巧士に製作が依頼されることがほとんどだ。しかしアルティメイトスタイルズデンタルラボラトリーでは患者本人がどんな歯に仕上げたいのかを事細かに林に対して直接リクエストするというスタイルをとっている。林はそのリクエストと患者とのコミュニケーションによって表情と歯のバランスや色などを自分の目で確かめる。そして人工歯を製作する際の基本的かつ重要な資料となる口の中の状態を撮影する。そして新社屋の中でもとりわけ林が力を入れて設置したフォトスタジオに移動。本格的な機材の数々、ここまでこだわる歯科技工士は珍しいだろう。歯は患者の表情や光源によって違った色や輝きを放つ。林はこのスタジオで実際に患者と会話し、さまざまな表情の写真を撮影してその変化を記録するのだ。患者さんにとっては大事なところって対話距離ですよね。こうやって会話する距離で歯がきれいに人に見えてるかどうかっていうのがすごく患者さんにとって大事なんですよね。顔写真を見るのにも簡単にパチッと撮られたものよりはきちんとライティングされて、こういうふうに見えてるっていうふうにした方がより理解度が上がってということで、ここまできちんと撮っております。 I knocked out my two front teeth when I was a child, 10 years old. I was, the bars that people do pull-ups on, you know, like pull-ups on theSo that I could twirl over the bar, and the bar fell, and I fell on top of it, and it hit right on my mouth. He listens to everything I say, and when my husband and I come in to talk to him, he listens to every word. I know that he hears me, and he tries to do what I want, and he's just so incredible. こちらは林が撮影した患者の口元やポートレートを集めた写真集。モデルは皆林の歯を手に入れた患者たちだ。林は日々の撮影を通してご覧の通りの写真技術を身につけたという。時には
純粋にカメラマンとしての仕事の依頼が来るほどだ。こんな林ならではのこだわりこそマイスターと呼ばれるゆえんなのかもしれない。もちろん僕より上手な写真撮れる人、僕より素晴らしい CG ですものも5万といるんですけど、やっぱりなんかまず一つ自分で1から10までやることに自分の中でどこ価値観を見出してる部分がある。やってそのセクションセクションが素人ながらにうまくできてるねのレベルでは俺自身も納得していかないし、見てる人も絶対納得いかないから、まさかあれってプロが作ってるもんじゃないのって思わせるぐらいのところまで到達して初めて見せれるもんだと思ってるんで、僕は若い頃にある人に言われたんです、うん、1つを突き詰めるにはそればっかりやってたら絶対突き詰められない、3つをもう全ての3つがもうプロの域に達して初めて1つが突き詰められる。例えば歯科技工をやるにも写真、やっぱりその情報伝達の手段として我々今歯科の治療には写真撮影っていうのは、まあ、欠かせないものですけど、これに関してもやっぱり突き詰めていかないといけない。やっぱりこういったいくつかの要素がもうプロ級になって初めて一つが完成される。集中力が基本の歯科技工士の作業、こうしてスタッフたちと過ごすランチタイムは林にとって何より大切なコミュニケーションの場なのだ。彼もドクターなんですよ。そうですか、はい、ドクターなんですか。ドクター で基本的なところがまだその私学生を卒業したところで、うん、ドクターの免許を持ってますけど、うん、経験はない、うん、だからここでやっぱり勉強することが彼も一つの、うん、自分にとっての財産になるっていうことで、うん、ここに来てくれた、うん、その気候側も知りたい、うん、まあすごくじゃあそうですね、あその考え方がまあ素晴らしいですね、うんうんうん。ほとんど日本語を理解しない彼も褒められていることは分かったようだ。 Thank you so much. Thank you. 常に世界のトップクラスの人間がそばにいるっていうのはすごくありがたい環境ですから、それはもう最大のベネフィットだと思いますね。この会社にいるですね、すぐそばに世界のトップクラスがいる、まあ、その都度自分とのその差のギャップに心が折れたりしますけど、まあ盗めるものはたくさん盗ましてもらって、全然その自分の技術を隠す人ではないので、はい、It's okay. It's irregular. It's fine. Maybe nine is. 特進会グループアルティメイトスタイルズデンタルラボラトリーは新しい社屋に移転したばかり。これからこのラボが林の活動拠点になる。スタッフ全員でチームの結束とラボのさらなる発展を願ってみんなの手形を壁に残そうということになったのだ。 優れた日本の歯科技工技術、ここからまた才能あふれる人材が世界へと羽ばたいていくことになるのだろう。この日林は自らの運転である場所に向かっていた。今から UCLA の方に向かいます。ドクターマクラーレンのケースですね。こちらの患者さんの方をちょっと見に行きます。通常はラボでの作業を優先する林、移行物を製作するためには根気と長時間の作業が必要となるため、極力移動などに労力や時間を費やしたくないためだ。しかし稀に患者やドクターの依頼を受けて出張することもあるのだという。 UCLA
カリフォルニア大学ロサンゼルス校。およそ4000人の職員と4万人に近い学生が在籍し、留学生は世界100カ国以上に及んでいる。アメリカを代表する名門大学の一つ。Good morning. Good morning. No, no, no problem. その UCLA でシンビシカを率いるマクラーレン教授。林とマクラーレン教授は仕事を何度も共にしている仲だ。Naoki is one of the most unique people for me on earth. Okay. I've had the wonderful opportunity in my travels and my education of what I do to meet the best of the best.His main goal is to do the best possible ceramics, to be the best possible teacher that he can be, and he has achieved that goal. In my mind, I don't think there's any better ceramist in the world. マクラーレン教授は歯科医師では非常に珍しいのだが、技工士の資格も持っている。医師と技工士が対等なパートナーとして治療にあたるチーム医療を推し進めているのだ。What we're trying to do is do the highest possible quality aesthetic work we can do. And what we find is that we have to create a team at the highest level of the dentist, the restorative dentist, but just as importantly, the master dental ceramist. Naoki, who we'll talk with in a few minutes, has been one of my inspirations and one of our students' been inspirations. 彼と一緒にコラボレーションしたケースで、僕が作った歯を口の中にプーって全部入れた瞬間に彼が僕にこう言ったんですよ。俺はお前が大嫌い、なぜならうますぎる。あ、そうですか。って言ったんですよ。だから彼なりの褒め言葉ですよね。やっぱり良かったなって思いましたね。林の技術とセンスは未来を担う学生たちにとっても憧れの存在だ。Oh, absolutely, yeah. Anytime, we see his final work,we just wonder the process that he used to get to that final, and we're always blown away, and we try to take as much from it as we can. いやもうすごく尊敬してますね。もう日本人としても誇りやと思うし。ある人はね、僕をこう天才だって称してくれる人がいるんです。で。実は僕はそう思わない。その確かにこの業界天才って呼ばれる人いるんですよね。だけど僕が自分自身はそう思わないのは、なんでそういう治療結果ができたかっていうのを全部説明ができる。天才っていうのはもう感覚で全部やるからバッとできて、それなんでって言ってもきっと、いやもう自分のフィーリングですね。それが天才ですね。だから僕はもう全部がどうしてそうなったかっていうのを説明ができるから、だから僕はきっと決して天才ではないです。ここは世界遺産にもなった歴史的な街並みを残す街、ポーランドの首都ワルシャワ。街のあちこちにアーティスティックな光景が点在する。生活の中にアートが自然に溶け込んだ街、中央ヨーロッパを代表する文化都市だ。カメラ入ってるから、スタンディングオベーションになったらかっこいい。この時、林は世界の歯科技工士たちによる最先端の研究と技術を発表する学術大会、コングレスセラミスツ2013の会場にいた。7人の講演者の中の一人として招かれたためだ。どうでしたか？なんか盛況な感じですね。人のやってるのやっぱ気になりますか？なりますね、やっぱりね。どんなで、大概鳥が多いんですよ、僕とこの学会でも。今だから待ってる時間が長いんですよ。待ってるだけ結構疲れて、その間どういう雰囲気で進んでるのかっていうのは割とこう把握しておきたい感じですよ。じゃあ行ってきます。いよいよ林の出番。今日ばかりはさすがの林も緊張した様子だ。
世界各国から集まった歯科技工士たちが林のプレゼンテーションを今か今かと待っている。 And I'm very honored to invite Mr. Hayashi for the lecture. Enjoy. まるでミュージックビデオのように刺激的でインパクトあるプレゼンテーション映像。これも林がプロが使用する映像ソフトを用いて一から自分で作り上げたものだ。I'm very excited and I want to share with you about my aesthetic dental treatment. I'd like to focus on the lip dynamics. 今回の講演のテーマはより自然な歯への挑戦。林のリアルな歯をとことん追求することへの熱い思いが語られる。盛大な拍手、そしてスタンディングオベーション。林のプレゼンテーションは会場を沸かせた。講演者の一人として称えられる。次は何ですか？次はワークショップですね。まあ、デモンストレーションをやります。はい、息つく暇もなくワークショップでの講演。2日間の滞在中に林はいくつものレクチャーやデモンストレーションを依頼されているのだ。休憩いきます。つかの間の休憩を取ろうとしても林はファンにすぐに捕まってしまう。サインを求め質問を投げかける人が途切れない。ワークショップを終えた林、その背中に疲れがにじんでいる。また捕まってしまった。この夜はポーランドの若手歯科技工士たちに招かれてのディナー。この国は女性のテクニシャンが多いみたいですね。今聞いたらね、 50% ぐらい、半々ぐらいですね。やっぱり親からもらったその歯、天然歯と言われるその本当の歯にかなうものはやっぱりないです。だから世界で一番上手い人が作っても世界で一番上手いデンティストが治療してもやっぱりもうそれを削った瞬間に失って元の歯ほどはいかないから、もちろん歯並びとかが悪いとかね、歯の色がとか、自分自身がそのコンプレックスを持っているのであれば積極的に治療した方がいいっていうのは直して、その人の人生が生活がハッピーになるのであれば全然やったらいいと思うんですよ。林にはほとんど休みがない。この日は大阪にいた。専門誌の取材である人物との対談に応じるため大阪に足を運んだのだった。対談のお相手は一人の歯科技工士。日本の歯科技工士界の重鎮、多くの技工士が尊敬してやまない片岡茂雄さんだ。林も多大な影響を受けたという。二人は久々の再会だった。何のそれまでつてもなかったので、これを先生に聞いていただいて、でまあ結構なダメ足をいただいたんですけどね。最初会った時はまだ 今ほどこう名前が売れてない時ですから、まあ
どういうんですか、非常にこう野心は感じましたね。自分に何かこうモヤモヤしてるものが感じられる、技術的にもそうだし、その彼のその時の立場みたいな、もう一歩なんか上に持っていきたいなという野心は感じたし、今もさらにそれを具現化してやってるから同じですね。そんなに第一印象と今の変化はないですね。歯がとにかくもうぐっちゃぐちゃな人で、そういう人って本当にこう笑う時こうやって口隠しますね。でもっと重度になると本当に表情がないんですよ。もうくれるくらいも口を開けれない。でそういう人たちが持ってるコンプレックスって多分私たちが理解できないぐらいのコンプレックスだと思うんですよね。でいろんな歯医者へ行って、まあ、何十年間もかけてそれでも良くならない。でそういう方が最後こう私のところへ来て、で、まあ、アメリカの方たちの、いやでもアメリカ人だけじゃない、日本人でもいたな、の方でもそのやっぱり治療全部終えて鏡を見た瞬間にもうブワーって泣き出すんですよ。でやっぱりもうその瞬間って、あもうこの人本当にすごいコンプレックス抱えてたんだろうなってね思って、でもその時っていうのはやっぱり自分の仕事が最大限に評価していただいた瞬間なので、そういう方そんなに多くはないですけど3人ぐらい過去にそういうバッもう泣き方が すごいですよね。やっぱそういう瞬間に立ち会ったのはすごく記憶に残ってますね。日本でのわずかな滞在中も林は引っ張りだこ。この日は東京にいた。その中に大体のラインの位置、それをまあ書くような感じで、ワールドラボの東京センターでそのテクニックを後輩たちに伝授するのだ。林は長年かけて体得し独自に編み出したテクニックを惜しみなく公開する。それらを本人から直接指導してもらえるという貴重な体験。彼らもいつかは林に並び、林を超え世界を代表するマイスターとなるのかもしれない。テクニシャンは自分の我を押し付けちゃいけない。言ってることは分かります。この一つのものにかける意気込みっていうか、やっぱ普段だといっぱい数こなしてバーッとこう結構流してやっちゃうことが多いんですけど、まあ、毎日のことなので、でも結構なんか林先生とかはこうこれ一個にすごい何ですか、時間かけてっていうか向き合ってやってるんで、その集中力とかそういうのがすごいなと思います。歯の構造を全て理解されて、それをこう 一から自分の手で全部作り上げていくっていう技術っていうんですかね、そういう点がすごく勉強になりました。僕のラボの人間スタッフたちにもいつも言ってるのは、作ったもの納品しますよね。絶対作ってはいけないのは、それが自分の口に入ると考えた場合、これは入れたくないと思うようなものは絶対に作るなって言ってますね。自分が手掛けた部位の歯が、あそこ作ったねって分かっちゃったらもう負けなんですね。だからそれがもう分からない、誰から見ても自然であって、ただただ健康的で自然な歯を持たれてるな、生まれた時からっていう状態をこう提供したい。もうそれが自分の挑戦であって、もう最低限の答えでもありますよね。今年3月、林はやっと束の間の休日をここハワイで過ごしていた。しかし、林がハワイを訪れたのはただバカンスを楽しむだけではない。ある著名な歯科医のもとを訪ねるためだ。彼はもうね、歯科医師としての腕がもう素晴らしい、本当に素晴らしいことはさることながら、もう人間までも本当に僕も尊敬できる人ですよね。だから、いや、彼とこうやって一緒に仕事をさせてもらえて、僕はラッキーだし、光栄に思ってます。はい、いるかな？
Hello. Hello. 彼の名はジョン吉村。久しぶりです。ハワイで人気のこの雑誌でベスト司会の一人に選ばれたこともある林の良き仕事上のパートナーであり大親友。His heart is almost a Japanese heart. He has more than Japanese. He is. かつてドクター吉村とコラボレーションして人工子を入れた患者たちのアフターケアをすることが今回の林のハワイ滞在の大きな目的。彼女は以前林が上下の歯を制作した元患者。よくできた人工歯は10年15年と長持ちするという。そのために大切なのはきめ細かなアフターケアなのだ。Naoki-san is amazing, and I refer him and Dr. Yoshimura many times to friends. And like I said, I have so many compliments on my smile. I think he does amazing work, and really, he's a perfectionist. 診察を終え、林とドクター吉村が向かったのは、車でおよそ10分ほどの距離にある貸し倉庫。ドクター吉村も自前のフォトスタジオを持っているのだ。2人はカメラという実益を兼ねた趣味でも結ばれている。この日の撮影の目的は林が学会などで使用するプレゼンテーション映像にイメージとして登場する女性たちの写真を撮ること。実はこのモデルたちはここハワイで林とドクター吉村の治療を受けた人たちだ。アフターケアを兼ねた撮影会だったのだ。彼女たちは林の作った見事な歯に感激し、自分の笑顔に自信を持ち、撮影にも喜んで応じてくれるのだという。それは深い信頼関係で結ばれているからこそ。プレゼンテーションの場で多くの拍手を獲得している林の映像はこうして作られているのだ。あ、もやしやつごめん、思いっきりあるね。っていうか普通に生えてるから俺もやしやつって思わない。そうかそうか。上の歯ですね。あ、10本かな、こう見えるところ全部です。上だけしかやってないんですけど、6年ぐらい前になると思います。この6年間全然違和感はないですね。思いとかそういうのもないですし、もう本当にこう自分の歯の一部みたいな形になってるので。My teeth feel like they're my own. They don't feel any different. They're part of my smile, and I think that they made my face and my smile. 実は林とドクター吉村との最初の出会いは単に歯科医と技工士としての出会いではなかったのだという。I've always loved photography, and one day I was looking on the internet.And looking at many different photographers and different kinds of work. There was a photo of a lip, a smile, teeth, and I thought, that's interesting. Why would someone take such a close-up of a person's smile? And it came in that person's photography every so often. So I did research on this person. To make a long story short, the person was Naoki Hayashi.And I've been a dentist for 21 years, 22 years. And so I feel a second
life, having met Mr. Hayashi and wanting to create more beautiful dentistry to touch many people's lives. So it's truly inspiring. 歯によって人は人生が大きく変わる。健康面でも精神的な部分でも。歯科技工士の担う役割は大きい。林はこれからどこへ向かうのか。やっていこうかなと思っているのは、私たちの業界、それから歯科技工士というものがもっともっと一般の方たちに知っていただける、より良い治療の成功を得るには、歯科医師だけではなくて歯科技工士の力というものが少なからずじゃなくて多分に必要なんだという、この実態をですね、患者さんたち、一般の方たち、そういう方に知っていただくために活動しようと思います。しかしそれはもうここから私一人の力ではできませんので、同志ですとか諸先輩方ですとか、そういった方たちの力を得ながら一緒になって、この業界というのをもっとこう押し上げて、表に出ていく、そんな風に、できればいいなと、その一端をね、微力ながら担えればと思っております。林はこう考える。食べること、健康でいること、笑顔を作ること、歯には大切な仕事がいっぱいある。そして人間の本当の豊かさとは、白い歯が輝く幸せな笑顔から作られるものではないだろうかと。それをサポートできる歯科技工士という仕事は彼の誇り。歯科技工士林直樹、彼の進化はまだまだ終わらない。